皆さんこんにちは。引きこもりサーバーの時間です。さてさて、本日もどのようなお便りが待ってますか。早速行ってみましょうか。じゃん、ペンネームグリークさんよりいただきました。グリークさん、お便りまたまたありがとね。とてもとっても嬉しいですから。はい、いつもありがとうございます。そして本日もコンセプトが寄せられてますので、まずはコンセプトからお読みしたいと思います。じゃん、コンセプト、エイプリルフールを意識とのことです。とのことですよ。エイプリルフールをとても意識されたあのものとなっておると思いますよ。ということでして、その意識された一言拝見いたしますね。じゃん、わ、意識されてます。めちゃくちゃ意識されてますよ。もうびっくりするほどとなっております。はい、まあそうですね。あのこれらはあの僕の大好きなこととなっております。はい、僕の大好きなことですよ。もうそうですよね。そうですよね、グリークさん、そうですよね。僕の大好きなそのあの出来事ということは、あの逆に言えばですよ、エイプリルフールということですから、まあまあそれはないだろうっていう風に思われちゃってるということではございませんか。それはそれで、あの僕は複雑な心境になります。もしですよ、万一にでもインドアな海好きだったらどうされたでございますか、グリークさん。もしも万が一でしたら、まあ、もちろんのこと、そうではないのではございますけどね。そもそも、あのインドアな海好きっていうのがよくわかりませんよね。まあ、うまいことチョイスされましたよ。さすがグリークさんです。そして、じゃあ、あのこれらにちょっと乗っておきましょうか。これらに。じゃあ乗っておきますね。はい。まあ僕はこれらが本当に大好きでして、山に行けばこれ、海に行けばこれみたいな感じですよ。そしてですよ、それらが終わった後には BBQ ですよ。 BBQ、 気の合う仲間たちともうワイワイ BBQ を楽しんでます。そんな感じですよ。僕は本当にあのこれらが大好きでして、もう年がら年中ですよ。もう寒くても、夏はもちろんですけど、寒くてもやってますからね。はい、もう大好きでして年がら年中ということでして、そういうものとなっております。では行ってみましょうかね。もう早速グリークさんの一言、それではグリークさんよりの一言どうぞ。趣味はモトクロスとサーフィンです。